キック・ザ・カントラです。今日は、金ヶ崎のムカデマラソンについて説明したいと思います。ムカデマラソンはですね、金ヶ崎の第3祭りの一つでありまして、第23回を迎えました。いつも、カントラが出場してるんですけども、来年は優勝を目指して頑張りたいと思います。